が終わって2年後にスタートしたのがワンピースなんですよね。だからルフィの2年間の修行とかっていうのもとワンピースの間の2年とかかってんのかなとかって思ったりしてるんですけどね。いやー、このビッグマムのやつはね、まあ、このチャンネルで今現在一番再生数が伸びてるのが多分この動画であって、正直これ台本できた時にまあ1本じゃ無理だから2本にしようっていうので9分の動画と18分の動画、この1本目が全く伸びなかったんですよね。でめちゃめちゃ自信あったし、めちゃめちゃ面白い考察台本ができたって思って、これ伸びるだろうと思って出したんですけど、1本目が全く伸びなくて焦って、なんで伸びないかをなんか分析したんですよね、これ確か一人で。で1本目のサムネが麦わらの一味11人目はまさかのビッグマムっていうサムネだったんですけど、でこれが伸びなかったのはなんでだっていうのをなんか客観的になんか考える時間があったんですよね。でこのままいったら2本目伸びないから、導き出した結論がその11人目まさかのビッグマムって言われて、いやそんなわけねえじゃんが一番多い意見なんだろうなと思ったんですよね。まさかのビッグマムって言われた時にみんながどう思うかっていうと、いやそんなわけねえじゃんっつって見る価値ねえ動画と判断されたっていうなんか感覚があったんで、いやもうこうなったら台本には自信あるから、もうなんか怒られるかもしれないけども、とことん行こうって言って2本目に出したサムネが信頼度 99.9% 麦わらの一味11人ビッグマムとうとう動かぬ証拠を見つけましたっていう動画なんですよね。で見てもらいさえすれば面白いと思ってもらえるのはなんか自信があって、だからそのサムネをどうするかで悩んでたっていう、でこれがまあ伸びてくれるきっかけだったのかなっていう、信頼度強きすぎいやだからこうまでしてでもたくさんの人にね見てもらいたい。で本当のこと言うと、この考察で一番みんなに皆さんに聞いていただきたいのが、そのビッグマムが11人目かどうかじゃなくて、小田先生はビッグマムをドラゴンボールの魔人ブーをオマージュして描いたんじゃないかっていうところなんですよね。で他作品のアニメのオマージュが要するにワンピースのを考察するにあたってすごい重要なんだよっていうことを、まあ昔からあったんですけど、多分ここまで本気でやった人がなんかそんなにいなかったんじゃないかなっていう感じですかね。もう他作品のアニメが一番強い根拠になるっていう考察を、多分あんまりあるはあるんですけど、ここまでのがなかったからっていうのがあったんですかね。多分伸びた原因はブーとマムの考察は、悪魔王サタン様とミスターサタンでアフロつながりのところを見つけた時がまあ一番興奮しましたかね、その台本作ってる時には。あとはそのあれですね、ペットセメタリーって言ってケーキかなんかを頬張ってる時に口にこうフォーカスが当たっていく、でその体の中には今まで食べたものがなんか生きているかのような世界が、なんか他の別の世界があるみたいな描写が魔人ブーのあの体の中の仕組みとすごいマッチしてるし、でドラゴンボールを改めて見返してみると、そのビッグマムの口の中にフォーカスが当たっていくあの構図のまま、そのまんま同じ描写があるんで、まあそこはオマージュなのかなとかっていう、そうそう、あれぶっちゃけある必要なかったですよね、ペットセメタリーのところね。あの口にフォーカスが当たっていくあの描写ですよね、同じ構図というか構図をオマージュしている感じ。ワンピース GT 来るのかドラゴンボールオマージュ、鳥山明先生オマージュがここから先の2022年で発表していく考察のその基盤にもなっていくんで、前回のライブ配信でしたそのナミイコール孫悟空みたいなやつもそうなんですけど、他作品のアニメをワンピースを書き始めた当時、小田先生は他作品のアニメを入れ込もうとしたんじゃないか。でそのドラゴンボールオマージュを入れ込む意味としては、当時のジャンプ、小田先生がワンピースが始まる前のジャンプっていうのはバトル漫画みたいので、ドラゴンボールが一番の先頭になってそのジャンプ黄金世代を引っ張っていったのがドラゴンボールで、まあスラムダンクとかもそうなんですけど、そのドラゴンボールが終わって2年後にスタートしたのがワンピースなんですよね。だからルフィの2年間の修行とかっていうのも、ドラゴンボールとワンピースの間の2年とかかってんのかなとかって思ったりしてるんですけどね。でビッグマムのモデルが魔人ブーで、後からもう少しちょっと考察を練り直したいと思ってるんですけど、そのカイドウのモデルが竜型のシェンロンなんじゃないかっていう、でまだ出してないんですけど、その黒ひげにもドラゴンボールのオマージュがあって、シャンクスにもドラゴンボールのオマージュがあって、黒ひげは違うんですけど、旧四皇っていうのがそのドラゴンボールオマージュを採用して作られたボスキャラ、敵キャラなんじゃないかっていう、でそれを小田先生が超えると
要するにドラゴンボールを超えたいっていう願いのもと、ルフィたちがそのドラゴンボールオマージュのボスキャラを倒していく物語なんじゃないかっていうところなんですよね。今現時点で言えるのはなんかそんな感じですかね、頭の中にあるのは。新年初のケヒヒヒヒをよろしくお願いします。2022年明けましてケヒヒヒヒ必ず言わせたい勢がいるな。